Google の AI が進化しすぎて、これ動画にするのか本気で悩みました。というのも、クリエイターの企業秘密を丸裸にしてしまうやばすぎる内容だからです。正しく使えば、あなたのデザインを AI が言語化し、完全自分マニュアルが出来上がります。自分の好みから癖や好きな色まで分析して文章化することができます。ただし裏を返せば、他の人もあなたの完全マニュアルを作成することができてしまいます。有名クリエイターの裏側も言語化し、他人完全マニュアルも出来上がってしまいます。果たしてそれはどういうものなのでしょうか。こんにちは、専門学校講師のいられさんです。今回は先日進化した Google の AI を紹介していきたいと思うんですが、もう本当に正直動画にするのか公開するのかめちゃくちゃ悩んだ結果なんですが、公開することにしました。それぐらいやばすぎる AI の使い方なんですけれども、この動画を最後まで見ると、皆さんが普段なんとなく感覚でやっているデザインや、なぜかうまくいった成功パターンなどを AI がマニュアル化してくれるんです。完全自分マニュアルの完成です。なのでこれを使うと、自分でも気づいていなかったような共通パターンまで見えてくるはずです。ただこれ本当に悪用禁止の裏技です。よくインフルエンサーが再生回数目当てとかバズ目当てで言っているような煽り文句じゃなくて、もう本気のマジのやつです。この技術を悪用すると、自分だけではなく有名クリエイターの秘密や勝ちパターン、プロが何年も培ってきたセンスすらもマニュアルにできてしまう可能性があるからです。だからこの技術は紹介せずにボツにした方がみんな幸せだろうなと思ったんですが、でももうこの流れは私ごときが止めたところで何も変わらない。むしろ知っていた方が有益だと思い公開に至りました。巨大企業 Google が開いてしまった禁断の扉、その正体はどんなものなのか、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは楽しくわかりやすくをモットーに、デザイナーやクリエイター、センスを磨きたい人のために情報を発信しています。続けて見ていくうちにスキルアップするはずです。YouTube よりも本格的に学びたいという方は、私の有料講座もおすすめです。高評価とともに概要欄をチェックしてみてください。どこからやるのか。ではその秘密の扉開いていきましょう。まずはこの機能がどこから使えるのかというところなんですが、 Google の AI スタジオから行います。リンクは概要欄に貼っておきますんで、よければ確認してみてください。で、ここが Google の AI スタジオというところなんですけれども、ここから行うことができます。このチャンネルでも何度も紹介してるんですけれども、料金は無料です。 Google のアカウントがあればログインするだけで使い始めることができます。今では有名になったナノバナナも、過去には Google AI スタジオでしか使えませんでした。しばらくしてからジェミニに搭載されるようになったりして、一般的に使えるようになっていったという経緯があります。なので今はまだ先行公開的な部分があるのかなというふうに思っています。そしておそらくは今回もしばらくするとジェミニに搭載される可能性があります。どこが進化したのか、よくわかるマルチモーダルで、今回のポイントはマルチモーダルが進化したというところがポイントなんですけれども、そもそもマルチモーダルって何なんじゃいというところがありそうなので説明しておきたいと思います。マルチモーダルというのは簡単に言うと、 AI が文字だけではなく画像、音声、動画などいろいろな情報で人間の言っていること、やろうとしていることを理解する仕組みのことです。例えば画像をアップロードしたら、文章で説明しなくてもこれはリンゴのイラストだなというふうに理解しますし、言葉を出してこんにちはと言ったらこんにちは。こんにちはと返してきます。スクワットをしている動画を見せれば、膝がつま先より先に出ると膝に負担がかかりやすいです。人間の動きを AI が読み取って
その動きに対してアドバイスしてくれたりします。というふうに今の AI は画像、音声、動画まで理解するようになっています。そういう仕組みのことをマルチモーダルと言います。で、今回の進化ではマルチモーダルの技術に加え、その記憶容量がとんでもなく増加しました。超巨大な記憶力が追加されたことで、たくさんの画像を丸ごと読み込んで共通する法則を言語化することができるようになったということなんですね。ということで、この画面から画像をアップロードしたら自分完全マニュアルが完成するという手順になります。どうやってやるのかで、どうやって画像を読み込ませていくのか、手順を紹介していきたいと思います。 Google AI スタジオに来たら、このプラスのボタンでですね、画像のアップロードをしていきます。 Google ドライブのフォルダでも読み取ることが可能です。で、アップロードファイルズを選んで、画像をアップロードしていくだけで OK です。シフトクリックなどをすると全体で選ぶことができます。で、開くと。で、これだけでたくさんの画像を読み込んでいくことができます。今が約20枚ぐらいの画像をアップロードしました。最近だと10枚前後が基本だったかなと思うんですけれども、20枚でも50枚でもアップロードできるはずです。で、アップロードしたのが私のサムネイルです。2年以上前のサムネイルになりますかね。これをアップロードしてみました。最新版のやつはちょっと私が丸裸になりすぎるので、2年以上前のサムネを使って実験してみたいと思います。これらを言語化していきたいと思うんですが、プロンプトがこちらでいきたいと思います。日本語で入力していきますけれども、これらのサムネイルの画像に共通するクリックしたくなる視覚的なデザインルール、文字の比率、配色、レイアウトの癖などを分析し、初心者が真似できるデザインの法則として言語化してください。これでいってみたいと思います。やだな、これ本当に。で、ここら辺に秒数が出てますね。いろんなデザインをアップロードしてみました。見たことがあるようなサムネイルも多いんじゃないでしょうか。割と好評だったサムネイルをこうやって集めておいて、よく使うテンプレート的な形でまとめていたもんなんですけれども、そこの画像も思い切って入れてみました。33.4 秒で出来上がったようです。全部で30枚ですね。ごめんなさい。ご提示いただいた30枚のサムネイルは非常に一貫性があり、 YouTube などのプラットフォームでコントロールクリック率を上げるための高度なデザイン戦略が含まれています。これらを分析し、初心者からこれはちょっと見せられない。これは思ったよりダメなやつですね。これは本当に思ったよりダメなやつですね。言語化されています。私が考えていることをちゃんと言語化してあります。ちょっと広く無料で公開するわけにはいかないレベルで、私がしっかり意識していた部分はマニュアル化できている。ちょっとここは映せないです。ごめんなさい。ちょっと思ったよりもうまく言語化されすぎていて、広く公開するわけにはいかないレベルになってしまいました。メンバーシップの方にだったらちょっと公開してもいいかなとは思うんですが、マニュアル化という意味では成功していると思います。2、感覚的な言葉での画像検索。では続けて、今のサムネイルで文字量が少なくて高級感があるものを選んでという風にして送ってみたいと思います。こうすることでアップロードした画像を検索することができる。その中で該当するものを選ぶことができるという機能でございます。で、これも30秒くらいでできましたね。こちらは公開していきましょうか。こちらは公開していきたいと思います。提示していただいた画像の中から文字量が少なくかつ高級感、洗練された印象になるものを厳選し、そのデザインの本則を解説します。特にご報告、ボタニカルの作り方、なるほどデザイン、クオリティ爆上げなどがこのカテゴリーに該当しますということで、これらを選びました。確かに
文字数が少なくて、比較的高級感がありそうな内容となっているかもしれません。高級感を出すための3つの黄金律は以下の通りです。余白をデザインの主役にする。高級感の正体は情報の密度が低いことですということで、実際に私もそう思っております。画面の6割以上何もない空間にするとか言って怖いですね。6割とかそこまでは考えていないけれども、余白はしっかりめに取っておこうかなというふうには思ってました。余白があるイコール情報の取捨選択ができているプロの余裕感を感じさせますということではい。2、明朝体と時間のコントロール。例えばこの辺が当てはまりそうなやつですかね。繊細な明朝体を使用し、文字の横幅、時間を広く取る。確かにやりますね。確かにやります。はい。英文の活用やりがち英文の活用やりがち。はい。補足情報に小さくセリフ体のスクリプトを添えることやりがちですね。確かにやりがち。再度を抑えたミニマルな配色。この辺が3番の内容に該当しそうな内容でしょうかね。目立たせるための黄色や赤を封印し、落ち着いたトーンでまとめています。色数を1色から2色に絞り、コントラストをはっきりさせるとか。確かにその通りのことが書かれているな、これは。ということで、まとめとして初心者が高級感を出すためのステップとしては、まず文字を消す、フォントを明朝体にする、文字を小さく配置する、時間を広げる。これだけでガツガツしてないのに目を引く上質なデザインを作ることができますということで、かなり正確にまとめられていると思います。はい、そうですね、その通りです。といった形でですね、自分マニュアルが出来上がってしまうということですね。私も気づいていない情報としてはその6割ぐらいだよというところですかね。あまりそこまで割合では考えていませんでしたけれども、さすが AI 面積割合まで出してしまうみたいな、そんなところは新しい発見だったかなというふうに思います。トーン&マナーを確認する。デザイナーとかイラストレーターさん、クリエイターの皆さんが実際に使えそうな使い方として、トーンマナーを確認してもらうという使い方があります。トーン&マナー、略してトンマナですね。自分が作ったものが本当にそのルールにのっとっているのか、そういったところを AI に確認させるということができるようになっているようです。プロンプトがこちらです。色使い、雰囲気、要素の配置ルールから外れている部分、違和感がある部分を指摘してくださいと。で、これはもうヒカキンさんの最初につけてですね、ヒカキンさんと私のサムネイルを比較してみて、トンマナどういう風に感じられるのか AI から意見を聞いてみたいと思います。先生、ヒカキンさん皆さんご存知だと思いますし、特に画像も使ってませんので、名前だけでですね AI に自動判定させてみようかなという風に思ってます。どういった風に評価が下るのかちょっと気になるところではありますね。日本を代表する YouTuber であるヒカキンさんのサムネイル表現、いわゆる YouTube 王道バラエティ系のデザインと比較すると、ご提示いただいたいられさんのデザインには明確な外れや違和感がありますと。なるほどね。以下の5つのポイントがヒカキン流のトンマナから逸脱している部分と言えます。顔出しの欠如、情報の記号化。ヒカキン流は画面 30% から 50% を占めるほどの大きな変顔や驚いた顔が必須。感情でクリックを誘います。なるほどね。システマチックすぎる配色と色の意味。ヒカキン流、レインボーや金ピカ、ショッキングピンクなど、とにかくサイドの暴力で視線を奪います。対して私は非常に論理的ですとかありがとうございます。教育番組のような落ち着いた水色やグレーが対応されています。どうもです。お祭り騒ぎではなく、教科書や授業の資料のような整然としたトーンです。ありがとうございます。下部の黒い固定フッターによる静止画感。ヒカキン流は文字は画面のあちこちに飛び出し、動きがついていることが多い。4番、明朝体の積極的な使用。5番、余白の贅沢な使い方。さっき言ったやつですね。ちょっとでも明朝体はこの上げた内容からするとそこまで多くはないです、正直。
パッと見ゴシック体が多いですよね。というか基本的には私ゴシック体を使うんですけれども、ちょっと先ほどの内容に引っ張られたなっていう感じはあるかもしれません。で、決定的な違いとしては衝動、面白そうを狙っていますが、このデザインは信頼、この人ならの教えなら正しそうを狙っていますとか言われてるどうもです。ありがとうございます。はい。ということで、こんな感じでですね、ちょっとヒカキンさんは名前だけだったんですけれども、結構な法則性出てきてますね。ただ最近のヒカキンさんって私もよく見るんですけれども、虹色とかレインボーとか金ピカとか、そこまで再度の暴力で言ってないかなっていうところ、最新版ではないような印象はあります。ただこんな感じでですね、非常に大層なマニュアル化ができそうな内容となっております。ということで、こんなような完全マニュアルが完成してしまいました。これをうまく活用していくとどういうことになるでしょう。次のまとめで紹介していきたいと思います。ということでまとめです。思った以上に言語化できていて、これ動画に公開していいやつなのかなと悩みましたが、もう遅かれ早かれ誰かがやるだろうなと。で、どうせであれば今の段階から知っていた方が皆さんにとって有利に働くだろうなというところで動画公開しております。これ皆さんどう思います？本当に私考えていることマニュアル化されて言語化されてしまいました。これをうまく使った場合、仕事の引き継ぎとか後継者の育成マニュアルとか、そういった時に非常に役立つんじゃないかなというふうに思います。なんといっても感覚的なところが多いので、いいからこうやってバーってやってダーってやればいいんだよっていうような言語化できないような人とかいたりすると思うんですけれども、そういった場合でもですね、ちゃんとした言葉にすることができる。あとはよくわかんないんだけど最近スランプなんだよなみたいな、何にも思いつかないんだよなっていう時にスランプを脱出する時の気づきになるとか、そういった有効的な使い方もあると思います。ただどうしても思いついてしまうのが悪い使い方。例えばこの動画作るにあたってジェミニにどんな活用方法ありますかと相談したらですね、世界トップクラスの YouTuber のミスタービーストのサムネを読み込ませてそれを言語化してみるのはどうでしょうかとか提案されてしまいました。やばすぎます。そんなことしたらちょっと怖いですよね。デザイナーやクリエイターがある程度節度を持って模倣していた部分、丸パクリではなく参考にする程度の話ですけれども、今まではこういったことがしっかりとした知識がある人、感覚がある人であればできていたんですが、それが不特定多数で際限なく模倣できてしまうっていう状況になったら、また次元の違う話になってしまうなと思ったわけですね。本当に悪用禁止なテクニックだと思うんですが、これは遅かれ早かれ広まっていき、こうやると簡単にマニュアルできますよっていう動画が溢れ返るような気がしています。ただこれは使い方の問題でもあり、巨大企業 Google が開いた禁断の扉なので、もう止められる状況にはないだろうなというふうに考えています。せめて前向きに使っていきたいなというふうに思って動画を出したわけなんですが、あなたはどう思いますか？ぜひコメントで教えてください。ということで今回の動画は以上となります。イラストレーターの基礎をしっかり学べる私の本気の有料講座も大変好評をいただいています。また私のいられの本も発売中です。どちらも YouTube では扱っていない内容も多数含んでいますので、興味のある方は概要欄のリンクからぜひチェックしてみてください。この動画が役に立った、参考になったと思う方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。私は YouTube の他に X、ブログ、TikTok もやっています。ぜひそちらの方もよろしくお願いいたします。ここまでご視聴いただきありがとうございました。関連動画や次の動画でお会いいたしましょう。ではまた。